レオナルド・ダ・ヴィンチの天井画が描かれているイタリア・ミラノの城で、天井部分から続くダ・ヴィンチの絵が、このほど白い塗料で覆われた壁の中から見つかりました。ダ・ヴィンチの絵が見つかったのは、ミラノの観光名所、スフォルツァ城です。ダ・ヴィンチは1498年に、スフォルツァ家からの依頼で、城の天井に桑の木などをデザインした装飾画を制作しました。その際、壁にも木の幹や根などを描いたとみられますが、翌年、ミラノがフランスに征服されたことから絵画は完成せず、18世紀の初め頃、白い塗料で塗りつぶされたとみられています。1954年の修復作業で壁に絵があることが分かりましたが、未発見の絵は残っていないと考えられていたため、修復作業を担当している城の学芸員も今回の発見に驚いています。